はい、こんにちは、柴崎です。どういったきっかけで絵に興味を持たれたか。絵はね、とっても好きだったんですよ。小さい頃から絵とか物を作ることがすごく好きだったんですよ。でも講師業も好きでした。皆さんとおしゃべりするのが好きだし、はい、柴崎はこうやってね5時間も6時間もしゃべりますからすごく面白いんですよね。はい、出来上がりましたよ。さあ楽しんでもらえたかな。はい、またお会いしましょうね。はい、ありがとう。